どうもランチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今まで僕が三国新生に課金してきた金額っていうのが多分80万円ぐらいになってるんじゃないかなと思うんですよね。一シーズンにつき開幕ガチャに3万円、あとピックアップガチャに3万円ということで、計6万円を11シーズンで66万円ということになりますし、あと復刻ガチャなんかも必ず引いてるし、追い金なんかもすることもあるということで、おそらく80万円ぐらいなんじゃないかなって思うわけなんですよね。で、80万円って聞くと結構な金額かなと思うんですけども、三国新戦においてはですね、そこまで大きな額ではないかなって思うんですよね。やっぱり3桁万円いって初めて重課金かなっていうレベルになってるわけなんですよ。っていうのがですね、今から見ていただく動画でわかるかなと思うんですけども、大した編成は組めないんですよね。で、今回はですね、定期的にやってる企画ではあるんですけども、僕が持ってる手持ちの武将でガチでですね、共存編成、5編成ぐらいを考えた時に、どのような形になるのかというのをですね、皆様にお伝えさせていただこうかなと思います。僕なりに真剣に考えた上でですね、強いテンプレ編成をランクアップしっかりしている状態で同時に組むということに焦点を当ててですね、作ってみたので、よかったら最後までご覧になっていただけたらと思います。まあ自己満動画にはなってしまうかなとは思うんですけどね、ランチャンネルがガチで戦ったらこんな感じになるんやみたいな感じでですね、ご覧になっていただけたらと思うのと同時にですね、80万円課金してもこのぐらいにしかならんのだったら課金やめとこうかなみたいな感じでですね、思っていただけるところもあるかなと思いますので、その課金に対する抑止力みたいな感じでですね、見ていただけてもいいんじゃないかなと思いますけどもね。そしたら一つずつ見ていきたいと思います。まず一つ目の編成が技法盾ですね。で、曹操と郭が2凸、郭襄が5凸ということになってます。で、やっぱりですね、強い編成を組みたいと思ったらですね、強テンプレで、で、さらに全体的な凸数として、合計10ぐらいは欲しいかなって思うんですけども、まあ、技法盾は編成強度は非常に高いので、合計9ですが組んでるっていうことになってますね。で、曹操には血力砂防と滑骨領毒、で、郭に混迷乱城と兵務醸成、で、郭襄にはですね、斬壁砲と刮目相対としてます。でですね、一応核に援護付きの鎧を装備してですね、斬壁砲の、その効果でですね、平人ダメージに対して、強くなってもらおうかなっていう狙いはあります。で、核には兵士宝物が必要ということになりますね。で、本来ですと、この編成はですね、総戦尺戦と滑骨領毒がテンプレということになるわけなんですけども、血力砂防が手に入ったので、これを使うことによってですね、他の編成に総戦尺戦が回せるということですね。こちらの編成に関しては、まあ、ガチで強いということになってますんで、まあ、今組んではないんですけども、まあ、来シーズンガチでやるとなったらですね、これを組んでみてですね、戦場で大活躍させたいところではありますね。で、次に組むのが北伐走ということになってますね。で、SP 諸葛亮と漢光に関しては5凸で、漢光は秘蔵も持ってます。で、長鋒は1凸という感じなんですよね。凸数に関しては申し分ないんじゃないかなと思うんですけども、非常に残念なのが、長鋒をですね、餌として思想戦符を手に入れてしまったっていうことなんですね。で、その後に漢光を重ねて引いちゃって、今余ってるんですよ。なんで本来ですと、長鋒2凸だったんですよね。ってなったらですね、合計12凸っていうことになりますので、強テンプレ編成をかなり凸進めた状態で組めたのになっていう悔しさはあるんですけども、まあこの中だと、長鋒が一番凸の恩恵っていうのは受けにくいかなと思いますので、我慢するしかないかなっていうところですね。で、諸葛亮にはですね、イブ軍民と総戦尺戦にしてます。今はですね、斬壁砲と籠城自主で使ってるんですけども、まあ、斬壁砲をですね、技法盾なんかに使ったりっていうところもありますので、ただまあ、このイブ軍民総戦尺戦のペアでもですね、相当強いということになってますので、これによって強度が下がることはないかなって思ってます。で、漢光には豪遊無比と短期戦利、で、長鋒にはですね、青州兵と騎兵陣ということなんですけども、将来的に平人ダメージを与えた分回復するみたいな継承戦法が登場するんですよね。飛行聖章って言ってて、これに関してはですね、過去に動画作ってますので、気になる方は見ていただけたらと思うんですけども、この北伐走はですね、飛行聖章を使うことによってですね、さらに強くなるらしいんですよね。数あるテンプレ編成の中でもトップクラスの強さになるらしいので、これは非常に楽しみにしてるっていうところですね。で、もし飛行聖書を覚えさせるのであれば、青州兵を外そうかなというふうには考えてます。まだ入手はしてないんですけどね、登場したら必ず入手したいかなと思っております。で、僕がですね、全体的に凸数が進んでる編成で強テンプレを共存させようと思ったら、先ほどの技法盾と北伐走ぐらいしか強いのが組めないんですよね。で、こっからはですね、強さっていうのは微妙になってくる可能性があります。
なんでおそらく今回紹介する編成をですねガチで組むとしたらですね、やっぱりメインは技法盾と北伐層で、残りの3部隊っていうのは兵力に余裕がある時しか使わないんじゃないかと考えられます。でその3つ目の編成なんですけども、張覚を主将として、シュシュンとソジュを副将とした軍弓と呼ばれる編成ですね。で張覚は5凸でアニメーション解放してます。で SP シュシュンに関してはですね秘蔵で持ってて3凸です。でソジュも3凸ということで、凸数っていうことだったら11凸ということで、アニメーション秘蔵もっていうことになったらですね、結構その属性振り分けっていうのではですねアドバンテージは得られてるんですけど、これ別に強いテンプレ編成っていうわけじゃなさそうな感じはするんですよね。本来ですと聴覚のところに SP 炎症を入れて、で SP 軍弓という強テンプレ編成で使いたいところではあるんですけども、ちょっと SP 炎症が1凸しか進んでないっていうことで、だったら聴覚5凸アニメーションの方が活躍できるんじゃないかなということで変えてみました。で聴覚にはですね太平同胞と血水解除で、 SP シュシュンにはですね異防必死と水路断絶で、ソジュにはですね八門金鎖の陣と牢城自主という形にしてます。でこちらの編成のコンセプトといたしましては、火力もさることながらやっぱり制御をしっかり付与して、それをソジュで延長していこうっていうところがありますね。なんで、聴覚には活目相対を使ってないわけです。でここで使ってないから技法盾で使えるっていうことでもあるんですけどね、これがもし強ければ儲けもんかなと思うんですけども、この編成使ってる方、ご使用いただいてる方でいらっしゃいますかね。もしよかったら使用感なんかを教えていただけるとありがたいです。次は炎機器ですね。こちらは両機器の長領加工炎にしたバージョンということで、僕は勝手に炎機器と呼んでるんですけども、テンプル表にも載ってない感じの編成で、強いのかどうかっていうのはですねはっきりしない感じなんですよね。ただシーズン11ではですね神父があって、その導火説を使うことによってこの編成そこそこ活躍してくれてますから、導火説なしでどこまでやれるかっていうところが気になるということですね。で加工炎5凸、大元気が3凸で、核化が3凸ということで、合計11凸ということになってますから、まあまあ平均的に進んでるんじゃないかなということで組み込んでるっていう感じですね。で加工には百鬼公営と鬼神定位で、大元気にはですね小兵器と鉄器口で、閣下にはですね憲法破砕と奉仕陣としてます。なんで閣下を一番に動かしてと言いますか、閣下を加工園より先に動かして、で憲法破砕で相手の指揮戦法の待機力を削いだ状態で加工園が突撃戦法を連発できるみたいなことになったらですね、割と強いんじゃないかなって思ってます。で一応首相抜きをしやすいような継承戦法に変えてるっていうところですね。なんで一騎当選とかは外してるっていうことになってます。で大元気にはですね兵士宝物が必要ですね。これで騎兵を S にする必要があるんですけども、核の盾で1つで騎兵で1つということで、もうこれ以上は使えないということになってますね。でこちらの編成に関してもですね、その神父を使わずとも強いのかどうかみたいなところは非常に気になりますので、教えていただけたらと思いますね。で似た編成といたしまして、延期場というのがありましたけども、これは大元気の代わりにソースを入れる編成なんですけど、これに関しては非常に強かったので、この編成もまあそこそこはやってくれるのではないかとは思いますけどもね。ただやっぱり奇形陣なんかに弱いっていうことがあるので、相手はしっかり見定めないと割ときついかなっていうところはあります。で最後の編成は新幹層ですね。こちらの編成も僕自身はそこまで強いとは思ってないんですけども、やっぱり凸数がしっかり進んでる強テンプレってなったらですね、他にちょっと組めるのがなかったので入れてるっていうところがあります。馬長主将として勘銀兵と光月衛を副将ですね。で馬長が3凸、勘銀兵が4凸、光月衛が5凸ということになってますので、合計凸数は12ということになってて、結構まあ高めにはなってますね。僕が組んでる編成の中では、まあ、一番高めになってるかなっていうところですね。で馬長に雷血戦と黒溶溶で、勘銀兵に巨水弾橋と戦軍一掃で、光月衛に大撃士と意気昇天とさしていただいてます。勘銀兵の4凸っていうのをですね、なんとか使いたいということで組んだ編成ということにもなってますね。勘銀兵非常に強いんですけども、組ませる部署っていうので凸がしっかり進んでる部署っていうのが僕持ってないっていうところがあるんですよね。まあその実際この勘銀兵を最も有効に使おうと思ったら最終層がいいかなと思うんですけども、脅威は秘蔵で0凸で、諸葛亮に関しては持ってすらないっていうことなので組めないんですよね。あと義援とか関羽と組ますっていうパターンもあるんですけど、義援は持ってないで、関羽は無凸ということになってますし、趙雲なんかも持ってないっていうことになってますので、宝の持ち腐れもいいところなんですよね。新戦やってるとどうしてもこういうことは起きますよね。
特にしっかり課金できてる方だったら ほとんどの武将が赤っていうことになるんですけども、80万ぐらいだったら到底そこまでたどり着かないですし、持ってない武将も当然いるっていうレベルになってますので、まあ、僕の課金額ぐらいだったらですね、こういった新幹線のような編成も活用していかないかんところはあるんかなっていう気はしてます。ただですね、まあ、馬長が3突まで行ってるので割と火力っていうのは出るということになってて、弓の編成とかだったとしてもですね、刮目相対も残匹砲も持ってないような弓の編成とかだったらですね、結構大きく削って帰ってきてくれたりするんですよね。まあ仮に負けたとしてもですけども、っていうことなんで、まあまあそうですね、意気消点を抑えることができる国用用さえ装備できるのであれば、組む価値はまあゼロではないかなっていうことで組み込んでるっていうことですね。でここからは強くて突も進んでるのに使えてない武将っていうのを紹介したいんですけども、まずこの SP 周囲を使えてないっていうのが大変痛いですね。3突まで進めてますし、秘蔵でも持ってるにもかかわらずですね、どの編成にも入れられないということになってるわけなんですね。これは非常に残念です。で SP 周囲を使う編成といたしましては、射食弓とか大抵弓が強いっていうことになると思うんですけど、まあ、射食弓を組もうと思ったらリクソン2突ということで、まあ許容範囲かなっていうところで使えなくもないんですけど、あの編成は継承戦法が非常に高級なので、あれを組んじゃうと今組んでるその技法盾が組めなくなるんですよね。でどちらを優先すべきかって考えた時に、やっぱり技法盾の方が優先した方がいいかなっていうことで、組まないということにさせていただいてます。仮に技法盾を組まずに射食弓を組むってなったら、強い盾の編成っていうのがなくなっちゃうんですよね。まあ、逆に射食弓を組まないので強い弓の編成っていうのはないのかもしれないんですけども、その超核 SP 主種の素地の編成がですね、思ったより強いとかいうことになったらですね、そこでまあ弓の編成という役割を果たしてくれるんじゃないかなと思ってます。あと長飛に関してはね、貫突してるんですけども、倉庫行きということになってますね。っていうかこの武将を突進んでるような状態で常にまあ各シーズン始めることができてるんですけども、結局ほとんど倉庫版してるっていうところがあるんですよね。まあ理由といたしましては、やっぱりクマス武将を持ってないっていうところですね。勘銀兵はあるんで、関羽ぐらいが突進んでたら使う価値はあるかなとは思うんですけども、ちょっとクマス武将がいなくてもったいないことになってるっていうところですね。あとテイクもね、貫突してるにもかかわらず使えてないっていうことですね。これももったいないんですけども、まあその各将の代わりにテイクを入れて技法機なんかにしたら、もう活躍することは間違いないかなと思うんで、環境によってはですね、技法機に変えてみてもいいかなっていうところはあるんですけども、やっぱり盾がね、すごく活躍できるような環境になってるっていうところがありますんで、まあ、ちょっとその SP 純育と SP 価格が出てきてちょっとは変わったんは変わったんですけどね、それでもやっぱり技法盾の強さっていうのはですね、目を見張るものがあるので、ちょっとテイクを代わりに使うっていうシーズンはなかなか来ないかなっていうふうには感じてます。でこのテイクを使う編成っていうのをですね、無理に組んでもいいんですけど、まあ例えばランキバなんかを組もうと思ったら、その満潮もね、長春化も使ってないんでいけるかなと思うんですけど、やっぱりその共存させるには継承戦法も見ないかんですし、あと兵士宝物の観点っていうのもありますので、ちょっとテイク使いたいんですけどね、泣く泣く倉庫版ということにさせてもらってます。シーズン1の時は1番ぐらい欲しい武将だって、でそれを貫突するまで来れたので、なんとか使いたいは使いたいんですけどね、なかなかまあその共存編成というのに入れるには至らないという状況になってます。あと満潮もね、4突まで行ってるんですけども、使う機会がないということになってるんですね。まあ基本的に芝居と組ますことが多い武将になってるかなと思うんですけど、僕芝居が無突なんですよね。でまあ仮に耐え盾を組むとしても、芝居無突、曹操2突、満潮4突という形で組む必要があるので、それぐらいだったら他の編成組んだ方がいいかなっていうことで外してるっていうところはあるんですよね。この満潮にしてもですね、もう最強編成の一角となってる耐え盾のパーツっていうことで、ここが4突できてるっていうことになってますから、羨ましい人にとっては非常に羨ましいんだろうなとは思うんですけども、やっぱり芝居というシーズン限定武将ですね、こちらがネックになってますよね。本当に突が進められないので、どうしてもこの満潮も相対的に使わないっていうことになってしまいますよね。まあ、ランキバとかを使うときは活躍してくれましたし、他の編成でも使えることは決してないかなと思うんですけども、共存編成を考えるにあたってはですね、今回はちょっと外させていただいたっていう形になってます。
で最後テーフに関してもね4凸まで行ってて、この部署も非常に優秀なんですけども、今のところちょっと使えてないっていうことになりますよね。部法人関係とかでも非常に効力を発揮してくれる武将でもありますし、あとまあ社食意味なんかでもそうですし、ヤリクソンでも使えるっていうことになってるんですけども、ロシクが無凸っていうところがあるんでね、あと孫権なんかと絡ませるにしても孫権が無凸っていうところがあって使ってないっていうところはあるんですよね。で孫権とかに関しては無凸でも十分強いんですが、やっぱりその凸が進んでて、で強テンプレっていうのが他に組めるのであれば優先することもないかなっていうレベルではあると思うんですよね。ということでですね、クマス武将の凸が進んでないので倉庫版ということでですね、非常にもったいないことになってますね。で今まで紹介してきた編成より強いテンプレ編成っていうのは当然あるかなと思うんですけども、その僕もそれを組もうと思ったら組めるんですが、凸が進んでないから組まないっていう形になってるんですよね。やっぱりここまで遊んできて、そのどうせだったらやっぱり凸進んでる状態で使った方が活躍できるっていうのは、まあこれはもう間違いないことっていうことになってるので、だったらですね、多少そのテンプレ編成的な強度っていうのが下がったとしてもですね、凸進んでる方の編成の方が活躍できると判断して、でその中でもですね、許容できる範囲のそのテンプレ編成の強度っていうことをですね、照らし合わせた結果、この5つの編成で共存するのが一番ベストになってるんではないかということでですね、紹介させていただきました。特にその継承戦法をいじったりっていうところはですね、少ないかもしれないんですけども、参考になった部分がですね、一つでもあれば幸いかなと思ってます。はい、いかがだったでしょうか。今回の僕が組める強テンプレ編成の共存例というのを見て課金しようと思った方いらっしゃいますかね。80万言うたらまあまあの金額なんですけど、そんだけ回してその程度しかの編成しか組めないんであれば、もうやめとこうかなって思われる方がほとんどなんじゃないかなと思うんですよね。ただその最初に紹介した編成と2番目に紹介した編成ですね、技法盾と北伐奏に関してはですね、これぐらいの凸数でも十分に活躍してくれるっていうのは使ってみて分かったことではありますので、この2枚看板でですね、戦場を戦っていったらですね、よっぽど赤い人ばっかりの戦場でない限りはですね、うまく立ち回れるんじゃないかなと思いますね。ここからはもうテクニックの問題ということになってくるんで、まあなんとかこの2つをですね、うまく回しながら戦っていきたいかなとは思うんですけど、どうしてもね、技法盾はコストが高いので、ってなるとですね、他の編成の方から先に仕上がっていくっていうことになりますので、しばらくは強編成で戦えないっていうジレンマはですね、抱えながらっていうことにはなるかなとは思ってます。まあそれなりにね、その戦える相手っていうのがいる編成ばかりにはなってるんじゃないかなとは思うんで、まあその新武将とか引けないシーズンとかねいうのがあったらですね、またこの5編成でですね戦ってみてもいいかななんて思っております。まあこちらに関してはですね、ガチャ運によって今後どういった武将が突出していくのかっていうのが分かりませんから、うまいこと言って孫権ばっかり引いたみたいなことがあったらですね、編成っていうのは大きく変わると思いますんでね、また定期的にこういったシリーズっていうのはですね、やっていけたらなと思っております。そしたら今回の動画が面白かったとかためになったと思っていただける方は、グッドボタンとチャンネル登録、あとツイッターのフォローの方よろしくお願いします。ツイッターのリンクは概要欄です。以上です。ありがとうございました。